はい、こんにちは。アッキーの読み上げたの時間です。本日は合計た15口を読み上げていきます。オルカさん、願いましては9万428円なり、1万7895円なり、4万2160円なり、7万1592円なり、3万5671円なり、6万7289円なり、5万9012円なり、9万3457円なり、8万7261円なり、7万6508円なり、1万4862円なり、2万8035円なり、3万694円なり、5万1340円なり、4万9173円では、その答えは815377。願いましては4万8173円なり、5万796円なり、6万1273円なり、7万4309円なり、8万9652円なり、7万2560円なり、2万943円なり、3万8076円なり、8万6792円なり、9万7214円なり、5万137円なり、1万8390円なり、5万4612円なり、6万3485円なり、4万1958円では、その答えは868370。願いましては7万1234円なり、9万3658円なり、6万1407円なり、4万9265円なり、2万5086円なり、7万6150円なり、5万1842円なり、2万3587円なり、3万5492円なり、4万317円なり、8万9236円なり、4万7089円なり、6万2805円なり、1万963円なり、9万6741円では、その答えは834872、83万4872円でした。はい、繰り返し練習頑張られてくださいね。今日はここまでです。じゃあまたね。バイバイ。